お二人、今日は三番隊隊長の任命式。え？よし、行くぞ。風を吹け。してんだよおめえ。いただきめっちゃ。あの任命式ってなんすか。三番隊隊長はパチンのはずじゃ。バーカお前。パーチンくんはバルハラ達してまだ年少だろ。年少。ああ本命不在だからな。どうなるんだろうな。ドラケンくん救った花垣は可能性あるんじゃねえか。あるんじゃね。お前いけるぞ。ある。お疲れ様です。お疲れ様です。これより東京卍會三番隊隊長任命式を始める。パワーのこともあってうちはこれからバルハラとぶつかる。バルハラはメビウスなんか目じゃねえほどでけえチームだ。勝つためにうちも戦力を拡大する。前に出ろ三番隊隊長。キサキテッタだよな俺なわけ。キサキ妃を殺す。なんで。うるせえぞ。おい、マイキーが決めたことだ。文句あるやつ前出てこい。妃はちゃんと詫びを入れて元メビウスのメンバーを連れてきた。筋は通してる。総長ありがとうございます。ダメだ。キサキを遠間に入れちゃう。これで三番隊隊長任命式を終わる。それじゃあひなが面白いことになってんな。誰だてめえは。ミネツラだな。てめえこそ誰だよ。誰に口聞いてんだよ俺。こいつら元メビウスで今日から三番隊に。は？俺はそんな話聞いてねえぞ。バジメビウスとの決戦にいなかったてめえは周回できんだっつったろ。知るか。俺の進路を塞ぐんじゃ。バージーやめろや。話すや三ツ矢殺すぞ。あんたが一番隊隊長か。
マイキー、こいつが3番隊隊長だって。バジ、てめえ何勝手に来て暴れてんだよ。めんどくせえな。俺は何をするにもお前の許可取んなきゃなんねえの。俺バルハラ行くわ。問題児はいらねえんだろ。マイキー、やめてやるよ。一番隊隊長バジケイスケは本日をもって東卍の敵だ。バジ、バカ。荒れてんな、トーマ。